ヤクっておっきいな。ヤクのお乳にはね、お茶の葉っぱとヤクのバターを入れて飲むんだって。お乳にお茶とバター、どんな味なんだろう。ヤクのお肉はね、塩で茹でたり干し肉にして食べるんだって。お、そして黒くて長い毛は絨毯や布にするんだって。よく知ってな。北郷児童会館ではね、知らない国のことを知ることができたり、写真を見せてくれるんだよ。そういうのを遠慮してくよ。お兄ちゃんもゲームばっかりやってないで児童会館に来たら少しはお利口さんになれるよ。そうかな。次はなんだ。次はね、朗読劇チベットの始まり、朗読雨にも負けずだって。なんだそれ。チベットの人たちは大昔お猿さんから生まれたっていうお話だって。それから宮沢賢治っていう人の詩。面白いのかな。見てみるか。あれ、リモコンは。はい。よし、それじゃあ始まり。